処刑された賢者はリッチに転生して侵略戦争を始める、をレビューします。採掘更新をした後は口直しをしないと精神がおかしくなっちゃう。そんな時は信頼性のある原作者のものをたしなむのが吉ですね。吉じゃないよ。ただ本作、原作書籍の評価があまり良くなくて、理由は値段が高すぎる割に、文章の量が少なすぎるんですよね。なんと税込み1320円なんですよ。ナロー書籍って全般的に高いことで有名ではあるのですが、その中でも結構割高です。ちなみに文章がどう少ないのかというと、余白が多いです。一文が短くて、箇条書きみたいになっているため、ページの下半分が真っ白になっており、しかもナロー書籍特有の行間の広さも相まってカタログスペックは266ページなのに、体感80ページくらいしかないです。そういう点では漫画版だけ楽しむのがいいですね。ちなみにこの原作者は全書籍が同じような理由で評価が低いです。題材自体も、割とありふれたやつから矛盾をなくしてナローの中だと上積み程度にしたやつなので、まあ新しさというか点がないのが辛いねんな。改良丸文章罰みたいな感じですかね。では裏筋から、先日魔王が勇者パーティーによって討伐されたわけだが、その勇者格好女が次の魔王になろうとしたためお月の賢者と一緒に処刑されることとなり、国家主導の元使者の谷まで連れてこられたのだ。ちなみに魔王になるというのは嘘だぞ。だが女勇者ちゃんは世界の平和が第一なので人々の平穏のためと受け入れていたぞ。そんなわけで後ろからグサー、でそのまま谷底にドーン。これにて処刑完了。ナロー系特有の死亡未確認谷底落としにはガバチャートの流れが見えますねー。まあ死亡確認されると実は生きていて、とかの言い訳がしづらい問題がありますからね。ちなみに今回は両名ともに無事死んでいました。が、なぜか賢者の方はアンデッドとなり、ずっと勇者の屍を抱いていたら骨だけになりました。ちなみに賢者の自己分析によると、自分には並々ならぬ執念が宿っていたから復活できたそうです。まさかの気合システム、まあそんなわけで無抵抗主義者であった勇者は死んでしまったわけだが、主人公的にはやっぱ自衛権は持ってないとやべえよなってなったので、まず自分が強くなるために死者の谷に満たされた正気を吸収することにしました。が、それは誰も試したことがないことでもあったので、ちょっとだけやってみたところ、ものすごい精神的ダメージを受けました。肉体的ダメージも受けたことは受けたが、主に肉に対するダメージであったらしく、骨だけの自分ならギリ大丈夫だったそうです。そんなわけで時間をかけてちょっとずつ正気を吸収していったところ、なんと谷中の正気をすべて体内に取り込むことができたのだ。ここいつものナロー感、邪剣早速取り込んだ力を使いましょうねー。なんということでしょう。谷中に打ち捨てられていた骨がアンデッドとして復活したではありませんか。でも勇者の亡骸だけは復活させることができませんでした。ここひいつものナロー感。いつものだと勇者の骨も動いて進化して肉がついて主人公とオセクロスを始めるぞ。とりあえずは自分と勇者ちゃんを死に追いやった国民どもを処すために、スケルトンたちで階段を作って谷から脱出することにしましょうねー。が、谷を脱出したところを監視兵に見つかってしまい、さてどうするというところで第1話が終わりましたね。基本的にはいつものナローですがところどころでいつものではない感があり、相対的に見るといいですね。ただこの相対的にっていうのが結構な問題点でもあり、つまるところこれは、相対的に比較できるくらいナロー系を読み漁っている人でないと、いいところが見えないってことでもありますからね。勇者ちゃんが復活しなくて主人公悲しい、も、ナロー街の小説だと普通のことですからね。あっさり思い人が生き返ってよかったね、は、まさにゴミナロー読者たちの安直さ全振りを表している描写ですからね。それを安易にしていないってだけでもまあ、ナロー界隈だと上積みと言えますかね。ただやっぱり、所詮は上積みでもあって、はっきり言ってこれの上位互換もあるので、ナローを知らぬ善良なる人々には闇をそもそも感じないそちらをまず進めますよね。どうやっても本作の強みがいつものナローよりは上にあるという点に存在する以上、すでにナローに触れて汚染された人向けの作品の範疇にあることかと思います。さて谷を脱出した主人公ですが、とりあえず監視兵をボコってみたところ、
なんか死体がゾンビになって動き出しました。でかしたぞということで監視砦の兵も、全員ゾンビにして兵隊を確保。邪剣オートに殴り込みましょうねー。敵は城壁からや追いかけてきたぞ。アンデッドたちがプスプスと倒されていき、彼らだけでは城壁を突破できそうにないぞ。どうしようかな。はい、主人公が生前使っていた魔法をドーン、正気を吸ってパワーアップ、突破に成功。ここいつものなろう。せっかくアンデッドをおっぱい刺激できる能力を得たんだから、城壁の突破もそれを使ったやつにした方が良さそうな気はします。生前の能力を許すと、後付けで何でもできてしまう恐れが出てきますからね。一人一能力で十分ですよ。さて、城壁を主人公のゴリ押しで突破し町の中に入ると、住民たちは阿鼻叫喚しており、やれやれ、これが自分たちを処刑し平穏を得ようとした民の末路かと思うのであった。お前が言うな。だが人間側もアンデッド対策に聖魔法を持っており、これを主人公に向けて発射、すると浄化されて無力化されました。ここ火なろう。いつものだと聖魔法無効化してるから、でも安心、主人公は他のアンデッドたちとリンクしているので、自分が宿っている個体が、無力化されても、別の個体に乗り移って復活ができるのだ。まあそんなわけで不死となりゴリ押しで全てを突破できるようになった主人公は、自分に処刑命令を出した国王の元まであっさりと到達しました。生前の疑問として、なんでわざわざ勇者を処刑するとか謎なことしたん、と聞くと、だって勇者がいてしかも人格者だとわしの求心力が落ちちゃうし、と答え、理由を聞き終えた国王は始末することにしました。ここで国王、やっぱお前みたいな邪悪な奴を始末したことは別段間違ってなかったわというのであった。このあたりの強制論が非ナロー感の風格。いや、題材自体はナロー系なんですけれどもね。とりあえず王都の民を全滅させて不死者の王国を作り上げた主人公は、今後の人類の平和のことを考える。共通の敵がいる間は、人間同士、争わず団結するわけなので、自分が不滅の巨悪になることで、勇者ちゃんが望んだ人類の平穏を達成しようと考えるのであった。別に滅ぼすつもりはないことは気づかれないように、しかし倒されもしない魔王として、永遠に存在すればとりあえず人類同士で戦うことはないよね。ということで、とりあえずは周辺の国に使者を送って様子を見ることにしたのであった、という話ですね。一応この後はなんかすごい幹部アンデッドを作ってみたり、死者用の手紙をムチムチバインバインなどスケベボディ持ち魔族に奪われて嫌な予感がしたりしますが、基本的には自分を処した国を拠点として人類の平和のために魔王になる感じです。ナローでよくあるイキリカスチート無双系の話で初めて、自分のことだけではなく、間接的に他人のことを考えた目的にしているのはいいですね。ところどころがバイですが、マイナス点を差し引いても本筋の話を考慮すれば最終的にはプラスにはなりそうです。あとなんだかんだで行動原理が生前の勇者ちゃんの意思を継いでいるところは、ブレがなくて普通にいいですね。主人公を生きらせたいから生きるのではなく、別に自分は生きらなくてもよくて勇者ちゃんのために生きるっぽいことをするというスタンスで、不快感が少ないですね。主人公以外にもちゃんと魂が入っている感じというかね、いかんせん最近はこういうのが貴重なものになってしまいましたからね。特に最近のもので言うと、例えば主人公がソロで潜れるダンジョンに、なぜかクソ無能な女二人を連れて行って、しかも特に彼女たちを活躍はさせず、しかも一回ダンジョンの途中で置き去りにして自分一人で深部に潜ってボスを倒し、一回アイテムボックスに収納したそれを置き去りにした女二人の前でわざわざ出して、わあすごいすごいキャーキャー、いやいやこれくらい普通だよでへへ。おろろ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 とかが毎週アニメとして放送されている感じですからね。信じがたいことにね。なのでそういうナローナローしているものを常日頃から摂取している私どもからすると、本作みたいに、最終的な目的が自分以外のところに向いている作品などは、割と安心しますね。面白いかどうかで言うと、正直なところ微妙かしらね。結局生前に覚えた魔法で城壁破壊、
とかの安直ムーブをしてしまっているので、ここなどをちゃんとアンデッド特有の弱点を持ちながらも突破方法を編み出すとかの、ひねったことをしてくれていればもっと良かったかなって感じです。設定で頑張ってますかね、総評ですが、ナロー基準だと追わずみ、普通基準だとガバがあるので下の方、ですね。全体的にゴリ押し突破みたいな安直さがあって、知的な戦略ムーブの話なのに、結局は主人公の魔法がすごいから全部うまくいきましたって感じになっているのは、少し残念ですね。大量の槍兵が攻めてきたので核ミサイルをぶっ破するようなものですね。ここもちゃんとある程度主人公個人の力を抑えて戦術戦略でやっていれば、作品全体が綺麗に整ってよかったのではないかなと感じる次第ですね。最後に漫画家ですが、うまいですね。多分背景は漫画素材まみれなのですが、キャラの方の絵は歪みも少なくて良い感じです。今後も頑張ってほしいですね。以上です。ほな、また。